小白城は、沖縄県沖縄市城、前町周辺の丘陵地にあった城。沖縄戦などで破壊され、遺跡はほとんど残されていない。琉球王朝時代、小白城を居城とする王子は、小白王子と称された。琉球を統一して、宮間時代を終わらせた第一直しの昭和王は、小白井ぎりを七男の昭安久に与え、小白城に入った安久は、小白王子と称し、 小三丸の娘を正室に迎えたが、後に、小康久王として1454年に、琉球国王となり首里城に移った。第二直しの直縁王の王帝直千武氏は、兄が即位すると、後役城に入り、小白用子と称した。兄王の死後、千武氏は即位して、小千衣王となったものの、すぐに退位して、越来に戻って陰性した。第二直しの昇進王の、 第四王子重複も、小白い王子と称した。現在は、城前町の白前公園に、ライグ具宿の廃所とされる場所が残されており、閲来具スクワトと記した標識が置かれている。また、白前公園の南側に位置する膝川沿いに2008年に、整備された小白井城水辺公園では、夏の終わりに、小白井城下祭りが開催されている。ありがとうございます。